皆さんこんにちは、さやかです。今回の動画は一人でプラムワインを作ってみました。この日は前回の動画の時の最後のシードル作りの日に、お母さんと私と夫とみんなでプラムを収穫しました。プラムもすごい豊作で、このプラム、日本語で言うと梅って言うと思うんですけど、やっぱり日本の梅とはちょっと違うな、すももに似てるかなって思います。1日目です。収穫して2日後だったかな。で、まずは洗います。かなり大量に取れてしまって、もっと木にはなってたんですけど、これぐらいにしておきました。悪くなってるプラムとかを取り除きながら洗って分けて、予想以上に多くなっちゃって、プラムの量が。なのでちょっとビビりましたね。で、種を取り除きます。全部です。全部のプラム。もうね、これめちゃくちゃ大変でした。一日中この種取りをしてました。さっきの3倍速なんですけど、いや本当に時間がかかった。そして手がプラムの色に染まりました。シワシワになりましたね。この種を取るのがね、結構大変で、簡単な方法がないかググってみたんですけど、スプーンで取れぐらいしか出てこなくて、ちょっともうすっごい大変でした。で、2日目です。この半分に切って種を取ってるプラムを細かく切っていきます。いやー、よく頑張ったよ私ってぐらいすごい量で、最初は包丁で切ってたんですけど、ちょっとハサミの方が効率がいいかと思ってハサミでやってみました。3分の1、いや半分ぐらいハサミでやったかな。でもね、手切りそうで怖かったですね。このハサミすごいいいんですよ。フィンランドのフィルスカスっていうブランドのハサミなんですけど、めちゃくちゃ切れますね。なので、で怖くなっちゃったので、最後は包丁で切っていきました。で、砂糖を用意します。このワインはセミドライのワイン作りのレシピだったので、4分の5、いや5カップぐらい砂糖を入れました。で、カップだったからこの計量の容器しかなくって、こう平らにするのがすごい難しくって、ちょっと入れすぎたんで戻してますね。全部砂糖を入れました。すごい量だ。で、お水を入れてます。で、少し混ぜて火にかけます。で、レモン汁です。このレモンの汁絞る木のやつ、すごいおすすめです。イギリス伝統なのかな、わかんないけど、
でマッシャーで潰せってレシピにあったからマッシャーで潰してるんですけど、なんかね取っ手につきそうで、てか量が多すぎたんですよね、このプラムワインの材料が。で火が通ってきたら結構潰しやすくなりました。それでもやっぱり取っ手がハンドルのところがつきそうで怖かったな。はい、お父さん登場です。お父さんがビタミン D を持ってきてくれて入れてます。お父さんよく果実酒とか蜂蜜酒とかも作ってるんで、いろいろ教えてくれました。で、ドライイーストをこのボウルに育ててあげて入れるので、ちょっとドライイースト入れるのを取るのを忘れたんですけど、そんな感じです。で3日目です。はい、イーストがかなりいい具合に育って醸されましたのプラムの液は38度ぐらいにできました。で夫にちょっと混ぜてもらいながら私が入れてます。ドライイーストの種を。いやすごい量だ。 Thank you。 いいですか？どうかな。まあいいだろう、知らん。 Looks great, honey. Hope so。 よし、これで夫はずっとこう梅酒ができるのっていう風にずっと聞いてきて、いやプラムワインだからって言ってますね。これで、一晩この暗い場所に置いておきます。これが洗濯機の上なんですよね。次の日お父さんがちょっとうちの夫がなんか撮影に邪魔をしに来てしまって、このイーストの餌になるものを入れに来ました。でこれで一晩何日か置いときなさいっていう話だったんで、このまま少し、開けて、そしたら次の日です。この日ね、私誕生日だったんですよ。朝起きてすごいイーストの匂いがするなと思って、あそこのドア開けたら、このざま、もうね驚愕でした。この赤い汁がねいっぱいいっぱい漏れ出してたんですよ。最悪でしょ。本当に最悪だった。しかも誕生日の朝に。本当に大変で、その後私たち出かけたのでお父さんがヘルプで来てくれて、で洗濯機を動かしてで掃除してくれました大変だった。であとはお父さんがこの瓶に詰めてくれて、でやっと収まってる感じです。あと多分また5ヶ月ぐらい待つと思います。ではそんな感じでバイバーイ。